ストレイキッズのリノとチャンビン先輩からデビューを控えるネクスジにステージ上で起こるアクシデントの対処法を伝授。真面目な話かと思ったら面白すぎる展開に。ネクスジのリアリティ番組クラブネクスジにストレイキッズのリノとチャンビンがサプライズ登場しました。M ネットデジタルスタジオ M2 によるデビュー準備クラスクラブネクスジは、今後ネクスジがグローバルアイドルとして活動するにあたり、起こりうる様々な事態やトラブルに対処する力を身につけるため奮闘するリアリティ番組。第2話のドッキリ疑似記者会見では、予告なしの自己紹介タイムなど、記者からの無茶ぶりにわたわたおどおどしながらも、メンバーたちは頑張って回答。その中で BTS とストレイキッズコラボできるとしたらどちらとしたいかという究極の二択質問に、ネクスジのリーダートモヤの回答は BTS のジョングクがロールモデルで、和製ジョングクと名高い優はこの質問どう答えるのか。続きはこちらでお楽しみください。デビューに向けていよいよ最終準備段階に入った7人の前に、同じ JYP に所属する超大ビッグな先輩がサプライズ登場してくれたんです。そのサプライズゲストとは、なんとストレイキッズのリノとチャンビン。スキズ先輩来た。ストレイキッズは言わずと知れた JYP の大先輩で、中でもチャンビンはスリーラチャ、チャンビン、バンちゃん、ハンの3人で、ニジプロ2の最終オーディションの時に審査員として駆けつけてくれました。JYP からは、ストレイキッズがデビューしてから6年間ぶりのボーイズグループのデビュー。ストレイキッズにとってネクスジは大切な後輩のようですね。ものすごいハードスケジュールの中、デビュー前の後輩の番組に出演してくれるなんて、愛が溢れてる。そしてハンとチャンビン先輩を虜にしたユウキくん。いやー最高のファイナルステージでしたね。ハンの美女爆発しすぎ。クラブネクスジの第4話で出された新たなミッションは、先輩との出会いに備えろ。ネクスジたちが何も知らずに番組の撮影を続ける中、そこで背後からこっそり登場。これは嬉しい。ネクスジのためにお題を用意したリノとチャンビン。そのお題とは、アクシデントが起きたらどう対応するかというもの。ネクスジに対面する前、自身がステージ上で経験した様々なアクシデントについて別室で話すリノとチャンビン。ネクスジを思ってニコニコ話す姿が、優しい先輩すぎるな。この後5つのアクシデントに対応するため、試行錯誤するネクスジが面白すぎるのでご覧ください。スキズ先輩による対処を覚えておくべきアクシデント第5位は、過去に振り付けの動線に虫がいて動けなくなった時。これはチャンビンが実際に経験したアクシデントだそうです。振り付けの動線に虫がいた時の解決方法。走る、ジャンプする。春にとって虫はただの障害物でしかないから全然平気らしく、それにはネクスジすごい、僕は無理ですと虫嫌いのチャンビン。これはまだ5位だから全然余裕なアクシデントでもなく、埼玉ベルーナドームで開催されたスキズのファンミーティングでは、トーク中に虫が来て、ハンド慌てふためいてました。虫への対処、これは大事だね。第4位は、メンバー同士が見つめ合いながら歌うシチュエーションも多々あるのがアイドル。そんな時笑わないように、どう対処すればいいのかをにらめっこ形式で実践。ユウとソゴンのやりとりが最高に面白すぎた。顔面国宝のユウ様の表情がなんとこちら。これ、ユウのひどい表情の部分をカットしたのではなく、常時この表情なんです。これはモザイクなしで OK なんでしょうか。いつもくっきり二重の目を一重セクシーにして笑いを取りに来たユウ。やばい。案の定ソゴンは瞬殺でした。メンバーの顔を見て爆笑の解決方法。見つめ合って不意に笑ってしまうのも、ファンは喜ぶからよし。どうしても我慢しなきゃいけない時は、必死に我慢するしかない。結局のところ、メンバー同士がわちゃわちゃ笑顔でいるのは嬉しいし、真面目な時に笑ってしまっているのも微笑ましいんですよね。授賞式とかの厳粛な場では、必死に我慢してね。第3位は派手な下着を着ているのに、ズボンが破れてしまった時、というお題。そんなのレアケースと思うかもしれませんが、実はこれ、リノさん実際に経験しています。ロラパルーサパリのステージでリノのズボンが破けているのに気づき、それをリノはこっそりバンちゃんに報告。爆笑するバンちゃんですが、その後リノより盛大に破けるバンちゃん。フランスでズボンがズタズタになるという、なんとも恥ずかしいハプニングでした。激しく踊っていると十分あり得るアクシデントらしいです。恐ろしい。そんな恐ろしい状況にも対応しないといけないのがアイドル。しっかり経験者のスキズ先輩から学んでおきましょう。トモヤ、ソゴン、ユウキが
ズボンが破ける状況を再現するため、用意されていた破けたズボンを履くために退席。残ったネクスジメンバーへチャンビンが MBTI は何ですかと質問。 MBTI は世界共通でコミュニケーションツールになっているからすごい。また後輩を気遣って話すチャンビンの優しさ。後で勇気に聞いて CUTE と答えたら帰りますというチャンビン。着替えて戻ってきた勇気に MBTI を聞くと、案の定 CUTE ですと答えた勇気。もう寝た。だって可愛いもんね。最高です。チャンビンも予想通りの返しに爆笑でした。さて衣装チェンジしたともや、ソゴン、勇気、破けたズボンでミラクルを踊ってみると何をどうしても見えていますね。それにしても真っ赤なパンツとは。ズボンが破れた時の解決方法、上着を腰に巻く、動きを最小限に抑えて踊る。これはなかなか対処方法の難しいアクシデントかもしれませんが、そもそもネクスジには派手な下着は身につけないでいてほしいかも。運営さん、アイドルたちに丈夫な衣装何卒よろしくお願いします。第2位はステージ中では水をよく飲むので歌のパートの時突然むせてしまうこともあるそう。かなり頻繁に起こるアクシデントのようですが、これはまだチャンビンとリノも解決できていない問題なのだそうです。超難関じゃん。次のパートなのにむせた時の解決方法、ストレイキッズもまだ解決できていない。パク・ジニョン大先輩にアドバイスをお願いする。アロタ、そうですね。間違った情報を後輩たちに教えてはいけないですもの。正直なリノとチャンビン、非常に良い先輩。パークさんならなんて回答するのでしょうか。すごいアドバイスをくれるかも。ストレイキッズとネクスジのみんなで質問しに行きましょう。対処を覚えておくべきアクシデント。第1位はヘッドマイクやハンドマイク、マイクパックなどを歌っている最中に落としてしまった時、激しいダンスを踊るストレイキッズメンバーも、これは本当によくあるアクシデントと熱弁。そんな突然のアクシデントにもメンバーはチームワークで対応。ナイスソゴン。そんなチームワーク抜群のネクスジをまだデビューしていないのに、このチームワークはやばいなとチャンビンは大絶賛。マイクを落とした時の解決方法、チームワークで乗り切る。ダンス中も助け合ってマイクを渡す。先輩たちが経験してきた様々なアクシデントに挑戦し、ストレイキッズと有意義な時間を過ごしたネクスジ。最後に言うから、踊りながらライブをする時に音が崩れない方法はと質問すると、リノがそれは練習不足ですとバッサリと優しくも厳しいアドバイス。リノっぽいな。普段から練習を繰り返し、どこでもきちんと実力を披露できるようにするのがプロとのこと。このアドバイスにはネクスジ全員が真剣に聞き入っていました。忙しい中クラブネクスジに出演してくれたチャンビンとリノ、本当に感謝です。チャンビンとリノが考えた5つのアクシデント、ネクスジがうまく対処していて面白かったですね。これからデビューして音楽番組の生放送やバラエティ、コンサートなどでどんなアクシデントに見舞われても気持ちの準備ができていれば大丈夫。そんなグローバルデビューを控えたネクスジですが、韓国リリース作品ライドサバイブのカップリング曲スターライトのトラックビデオティーザーが発表されました。これは気合が入っている。これからどんなアクシデントが起きても7人が力を合わせれば乗り越えられる頼りになる先輩。ストレイキッズとの共演も今後楽しみ。どうかズボンは破れない素材を何卒コメントや高評価、チャンネル登録もよろしくお願いします。